おはよう47。今回はサピエンツァに向かってもらうわ。アマルフィ海岸の宝石とも呼ばれる町よ。標的は私たちの元クライアントであるシルビオ・カルーソー。生物工学のスペシャリストで今はエーテルコーポレーションに雇われているわ。幹細胞研究で高い評価を受ける彼は恐ろしいプロジェクトに関わっているの。それは依頼内容はシルビオ・カルーソーの始末とプロトタイプの未完成ウイルスの破壊、それとカルーソーの研究所を指揮するフランチェスカ・デ・サンティスも始末する必要があるわ。47、これは今までのどの任務とも違う。このウイルスは私たちの仕事だけでなく理念にも大きく影響を及ぼす。失敗は絶対に許されない。準備は一任するわ。サピエンツァにようこそ47。シルビオ・カルーソーの屋敷は広場の向かいよ。地下のどこかには最新の設備を備えた研究室があるわ。外出恐怖症になったカルーソーのためにエーテルコーポレーションが用意したの。ウイルスに近づくほどセキュリティレベルは上がると考えて。幸運を祈るわ。ここは気軽に通れる場所じゃないぞ。注文が取れなくなるようなことがあれば絶対にクビになっちまう。何を言ってやがる。おいおい、俺は腕を伸ばしてたろ。俺が何とかするって。誰でもして。今日はイザベラ・カルーソーの命日よ。カルーソーは彼女の墓に備える花を注文しているわ。墓参り中なら誰にも邪魔されずに近づくことができる。それには花が必要ね。なんだよ。ああ、事故のことはちゃんと報告してる。お花のお届けです。シルビオ・カルーソーさんに。ただのセキュリティ対策だ。行ってよし。手間を取らせたな。もう1ヶ月か。どうなってんだ。ちなんだろう。さあ急げ急げ。カルーソーさんにお花をお届けに上がりました。これは素晴らしい。カルーソー夫人のお墓に備えていただきましょう。ご案内しますのでついてきてください。階段を降りていったところの崖の近くです。カルーソー様に知らせてきます。お喜びになるでしょう。よくやったわ。これでカルーソーの注意をそらすことができる。
次はフランチェスカ・デ・サンティスよ。デ・サンティスがカルーソーのゴルフコーチロベルト・バーガスとできているのは間違いないようね。あの女たらし、デ・サンティスのベッドルームをキャンドルが灯る愛の巣にしたってわけね。英語大使のカルーソーってのは何者なんだろう。生物学者が生物学者の専門家で見られたみたいらしい。エーテル・コーレーションはやフランチェスカかい。ああ、そうだね。僕は電話するタイプじゃないって確かに言ったよ。でも男って変わるもんだろ。それでメッセージは聞いてくれた？嬉しいね。じゃあ君の部屋でいいね。カルーソーから解放されたらすぐに電話するよ。今日の彼はいつもより粘り強くて参ったよ。そんなこと言わずにさ、お願いだよ。それじゃあね。行けてる。ここですか。どこですか。カルソーさん。カルソーさん。出てきても大丈夫ですよ。少しで成功しそうなんだ。なんだこりゃ、気分が悪い。何も考えるな。とにかくトイレへ行って吐かないと。私だ。ロベルト、ずいぶん早いのね。君の部屋で会いたい。うん、それはちょっと。君は断らないさ。後でね。よくやったわ。すぐにデサンティスが来るはず。アドバイスするとすれば、ムードを大切にね。あれがフランチェスカ・デサンティスよ。私、キャンドル大好きなの。あなたって本当に不思議な人ね、ロベルト。少し黙って私の言うことを聞いて。どうしたの？私は今、データの？わかった、すぐ行くわ。ごめんなさい、ロベルト。この続きはまた今度。やめて。エーテルの研究所に入るには
キーカードと制服が必要だけど手に入りそうね。2名ターゲットダウン、あとはウイルスの破壊ね。見ない顔だな。着いたわね。ウイルスのプロトタイプまであと少しよ。隔離された部屋を探して。サンティスさんはここに研究データを保管してる。中身を見れるのは。準備完了ね。競合を始末しましょう。これはおかしいぞ。よし、やはり間違いだった。ああ、気づいてよかった。調整。数値は安定している。マジかよ、これどうしたんだ。おいおい、こんなことってあるかよ。これ誰がやったんだよ。くそー、グラフは安定している。くそー、どうしようってんだよ。もう気づいてよかった。数値はもう無理。 One temperature rising。何なんだよ。